はい、こんにちは。令和セルシオでございます。今日は10月13日でしたっけね。はい、水曜日でございます。なんか、たった今なんですけども、ニュースが入りまして、萩生田政調会長が辞任するらしいですよね。こうやってね、辞任っていうと、国会議員を辞めるのかなと思うんですけども、単なる役職を辞任するだけで、どうってことないんじゃないかなと思いますよ。ね。なんか、おためごかしというか、やめても痛くも痒くもないものをやめてね、逆に肩の荷が下りてよかったっていうか、今回は裏金問題で辞任ってことなんで、もう結局裏金がね、うやむやにするための口封じで辞任っていうことも考えられるんですよ。だって官房長官なんかね、ずーっとこれから追及されるわけでしょ。なんかそう考えたら、早く辞任した方が楽になるなっていうところと、一体このドタバタのね、裏にはね、どんなものがあるのかなって気になっちゃいますよね。岸田さんの一人舞台なのか、それとも岸田さんがはめられたのか。まあ、どちらにしても自民党だと先はないなっていうところでございます。はい。今日はね、YouTube のコメント欄に並ぶ、その悪質なコメントについてね、改めてお話したいと思うんですが、いわゆるね、アンチコメント。私を不快にさせようと思って、一生懸命書いてくれるコメントがいくつかあるんですけども、これはね、そういう風に書くように私が仕向けてるところがあるっていうのは以前もお話した通りです。結局ね、私の言葉の上げ足取りをしてなんかコメント書く人は、私がね、上げ足を取らせるようにそのキーワードをそのタイミングで使ってるってことなんですよ。まあですんでね、アンチ用にも私の発信してる動画は十分楽しんでいただけるということになります。ですんで一生懸命ね、自分の頭で考えてアンチコメント書いてる方、私の手のひらの上で踊ってございます。それに対して善意あるコメントは、これは完全に私のコントロールを離れています。自由な自由意志で書かれた方が善意のコメントをピシャッとね、書いてくださる。なんとも気持ちのいいことじゃないですか。つまりは悪意はコントロールされていて、善意は自発的なものというね。まあそういうふうな自主、自立の精神を YouTube でも表現してくださってるのかなと。そういう方のおかげで私もやっていけております。ありがとうございます。じゃあね、令和セルシオの今回のドライブ動画なんですけども、これからの過疎地問題についてね、ちょっと話していきたいなと思いますね。今、人口が3万人を切る地方自治体、あまたあると思いますけども、こういったところは、やっぱり少子高齢化の波でね、10年後、20年後には、なくなっている可能性があります。その中で、肝心なのが、幼稚園や小学校の存在なんですよ。若い人がなんでね、その町に住もうかって考えるかっていうと、幼稚園や小学校があるってことがすごく大事なんですよ。もちろん病院もそうですけども、病院はいざとなったらね、必要な時に車で1時間ほど隣の町に移動するってことができるんですよ。ところがね、幼稚園とか学校って毎日のことじゃないですか。しかもむちゃくちゃ遠かったら不便でならないんですよ。子供は怪我をしたり風邪をひいたり、突然そういったイレギュラーが起きますから、その時にね、親御さんに幼稚園とか小学校から連絡があって、これから迎えに行きますっていう風に言えた時に、2時間も3時間もかかるようだと、やっぱりね、すごく心配ですよね。ですんで、幼稚園からお子さんがちょっと熱を出しましてっていう時に、あ、じゃあもうちょっとしたら行きますからって言って、まあ少なくともね、1、2時間以内に行けるようだと小回りが効くのかなってところがあります。でも幼稚園や小学校がその地域になくなっちゃったり、統廃合で遠ざかったりとか、廃園とか廃校になってしまうと、そこにはね、子育て世代の方ってのはすごくね、住みにくいんですよ。だから住まなくなっちゃいます。つまり少子高齢化がまともに起きてくるってことになります。当然幼稚園や小学校に通ってないってことは、中学や高校にも入学者がいないっていう、そんなつながりになってきますので、どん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 ね、そういった教育機関とか子供を預かるところっていうのは下からなくなっていくんですよ。幼稚園がなくなり、保育所がなくなり、小学校がなくなり、いずれ中学がなくなり、高校もなくなりみたいな感じで、その地域には子供を育む場所がなくなるってことになります。これが少子高齢化の足音なんですよ。で、それに反対するように老人施設っていうのはかなりたくさんできてきます。こういう言い方は非常にね、無礼で見識のないことかと思いますけども、お年寄りの方の施設を充実させても、じゃあ将来リターンが来るかっていうと来ないんですよ。すでにお年寄りの施設っていうのはリターンのために作られるんで、その先を見てることじゃないんですよね。そうなった時に年齢を重ねて
高齢化された方がね、豊かに人生を過ごす、そんな時にお金があんまりかからないただの施設とかただ同然の施設がたくさんあるのは確かに喜ばしいことですけども、それを維持するための財源が地方自治体にはなくなるんで、例えばね、私の住んでいる広島の安芸高田市っていうところには、ここはねあと数年で公共施設の 30% を最低でも削減しなければ財政が持たないっていうふうに言われてるんですよ。なのに公共施設の削減率は 4% にとどまってるんですよ。つまり美術館にしろ図書館にしろ学校にしろ急速に閉めていかなければその維持費が払えないってことになります。ただしそういったところを潰すとしても、そこに勤めてらっしゃる方がいるんですよね。で、そこに勤めてらっしゃる方が支持している議会の議員さんがいらっしゃるんですよ。そうなるとね、問題は複雑ですよ。市議会議員は議員として当選するためには、そういった公共施設のスタッフさんとかね、それにまつわるご家族の票が必要だから、その特定の利権を守ることになるんですよ。だから、美術館や図書館や学校の統廃合にはどんなに効率が悪くても反対して予算をもぎ取ろうとするわけですよね。それは確かにね、全部の施設を潰すわけにはいきません。ただ全部を残すこともできないんですよ。だから何を残すかっていう非常に厳しい選択をしなければならない。それは反対しますよね。特にそこに群がる利権を持っている方とか、そこに職場を持たれている方は冗談じゃないって話になりますよ。でもその人たちの今日の糧を守ることで将来の街を潰すってことと引き換えにすると、そういった市議会議員や実際に働いていらっしゃる方、ひいては私たち今を生きる者ってのは次の時代にも責任があるわけですよね。同じように私たちは前の世代から引き継いだ遺産を使いながらこうやって暮らさせてもらってるってことを考えると、昔から言われることですけども、この国、この町ってのは私たちのものではなく、先祖のものでもなく、将来を生きる子供たちから借りているとも言えるんですよ。ですんで、10年後、20年後、30年後、この町の資源を自由に豊かに使うために、私たちがどうしてもね、それを守っていかないといけない。そのためには、諦めなくちゃいけない施設も、諦めなくちゃいけない利権も存在して、たまたまそれが自分にダイレクトにつながる利権である可能性もあるんですけども、そこは、次の世代を守る意味でね、涙を飲んで傷を流さなければならないってことにもなるのかなと思うんですよ、うん、確かにね、怖いと思いますし勇気もいることだと思います。中には家族やローンを抱えて自分の職場を失ってはならないと思っている方がいるかもしれません。しかし公に生きる者がね、もし責任を果たすとしたら、自分のことも大事なんだけども、でもそれが公のためになっているか、こう公的な利益のために付託されている責任を果たすことができているかどうかってところは非常に多く関わると思うんですよ。でも残念ながら現在ね、千余たある日本の地方自治体、そういったところにお勤めになっている職員さんは、将来的に豊かな人生を担保してもらえると思ったんでその職位を今得ているわけなんですよね。それが自ら自分の職を離脱せざるを得ないような状況に決定をする、決断をするっていうのは非常に考えにくいかなと。そういった気持ちが結局将来の日本をもっともっと苦しいものにしてしまうんじゃないかなと思うんですけどね。はい、非常に言い回しがね、屋根っこいっていうね、ややこしい言い方になりましたけども、なんとなく分かっていただけたでしょうか。そしてね、私ちょっと思ったんですけども、若い者が年いったものを支えるっていうね、この仕組みっていうのは、人口ピラミッドが正常な正三角形で上の方が小さく下の方が大きいっていう形なら良かったんですけども、今は完全に反対になりました。少子高齢化で若者や子供たちは少なく、そしてお年を召された方は多く、さらにこれから多くなります。じゃあ若者が年齢を重ねた人を支えるっていう仕組みはどう考えてもこの逆三角形不可能なんですよ。じゃあどうするかってことですけども、制度も逆三角形にする必要があると思うんですよ。そこで出てくるのが相続税や財産税課税、もしくは遺産課税ですよね。これから団塊の世代が1年また1年とお亡くなりになっていく、その生まれる引き継がれる相続の
資産っていうのは大体70兆から80兆って言われてるんですよ。毎年ですよ。この70兆とか80兆と言われるものは当然いろんな税金を払った後に自分の資産としてもう取られるべくもないような税金を課税されてはならないような財産であるはずです。しかし時代が変わりました。二重課税、三重課税と言われてようと、次の世代を守るために、お亡くなりになっていく方の財産の一部を、次の世代や未来の日本を守るために、助けていただけないでしょうかっていうような形にはなるのかと思います。もちろん、そんなことをされたら、今まで自分よりも上の世代を支えるために税金を払い続けて、さあ自分が今度は恩恵を受けるぞって時に、また今度は次の世代のためにね、持ってかれるみたいなことを踏んだり蹴ったりだと思うんですけども、まあ運よく資産をなくさ、残せた方は、さらに申し訳ないけども、この日本のために負担をしていただく。もっと言うと、どうしてその資産が残せたかっていうとね、ちょっとこじつけなんですけども、この国や市区町村があったからとも言えるわけですよ。そうなった時には、たまたま資産を残せなかった方は、もうそれは課税をすることはないけれども、莫大な資産をね、残した方には、相続税課税ってものをね、高めていくとか、それから遺産課税ってものを導入して、お亡くなりになった時に、残っている財産を自分たちの身内に引き継ぐ前に、一部課税するという形で社会還元するっていう仕組みはどうかなと思うんですよね。うん、もちろんね、お金を残された方とか資産を残された方っていうのは反対するでしょうけども、まあそうするしかないんじゃないかと思うんですよ。そうするしかね。なんか他にいいアイデアがあったらちょっと皆さんからもね教えていただきたいと思います。はい、それではねこんなところにしましょうか。今日は暑いですね。なんかね気温が結構高いんじゃないかなと思います。時間にして12時41分、今窓を開けて運転することになりました。それでは皆さんお疲れ様です。さようなら。